ね、あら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 、里親様を探すお手伝いをしています。最後までごゆっくりご覧ください。皆さんこんにちは、猫兄さんです。今回の動画は保護猫カフェの大人猫とのんびり過ごす幸せ時間ということでですね、今大人猫ちゃんがねのんびりとしてたのでね、猫兄さんものんびりとねこの子たちといっぱい撫でていきたいなと思っておりますよ。ね、ハチワレちゃんもねふんふんとかしてくれてね、すごく穏やかな時間が流れてますよね。お腹もまふまふ、顎の下もカキカキ、嫌がることもなくお尻トントンもさせてくれて本当にいいですよね。でミニチュアハウスっていうんでしょうかね、その中に黒猫ちゃんがいました。ほらちょっと逃げちゃいましたね。でも指輪の方は匂ってくれましたが、あ、ちょっと触られるのはまだちょっと嫌だったのかな、一瞬ね嫌がりましたよね。でもまだ触らせてくれましたね。あ、また降りちゃいましたか。またね中に行くと黒猫ちゃんがもう一匹来てましたね。もうすごいピカピカ光ってますが、あらあら、なんか警戒してますね。あ、逃げられちゃいましたか。うん、ちょっと白猫ちゃんの足の裏の肉球を触っておりますけれども、なんかびっくりした顔してますけれども、可愛いですね。お、指出したらね近づいてきてくれましたよ。うん、こういうの本当嬉しいですよね。あ、黒猫ちゃんが出てきたぞ。ほら横になってくれて、あ、でもあんまり近づくと嫌がるのかな。うん、警戒心はねすごく強いなっていう気はするんですけれども、やっぱねちょっと甘えてみたいかなってみたいな、そういう感覚もあるのかなっていう気はしておりますけれどもね。うん、よく匂ってくれることだなこの子は。毛艶もとってもいいね。今回のお店は大阪梅田近くにある保護猫カフェウリエルさんです。今日はねウリエルさんの2階に来てますよ。で2階の方はね1歳から3歳ぐらいの子が多いっていうふうには言われてるんですけれどもね。うん、この日はね営業再開した次の日ということでね、ちょっとね緊張感もありつつ、ね、甘えたさんもいっぱいいてるっていうようなそんな感じでしたけれどもね。指の匂いをね匂ってもらって、ね、なでなでしてもらってますよ。お、ポローンとしてくれましたね。でもねお腹は嫌っていう感じです。猫あるあるですよねこういうの ね、 ね、お腹見せてんのに触ると怒るっていうのね。でもすごい綺麗な子だこの子も、ハチワレちゃんね。あ、いい表情だ、これは癒される表情だな。ドラさんもいいですよね。この子はいつもねいっぱいなでさせてくれる子なんですよね。本当に穏やかな子ですよ。あ、黒猫ちゃんが歩いてるよ。あ、ロッキングチェアに乗っちゃいましたね、ハチワレちゃんね。こう見るとねつい揺らしたくなりますよね、ゆらゆらとね。わあ、これも癒されるよ。スリーとしてかわいいですね。あ、クッションの上乗ったな。ちょっとゆっくりしたいのかな。で黒猫ちゃんね先ほど逃げられたりとかしたんですけれども、こういう狭い空間だとやっぱりね、あの安心できるのかなっていう感じはしてますよね。うん、いい表情してるよ、気持ちいいのかな。お腹の方もカキカキカキ、お、全然嫌がらないですね、さっきまで逃げてたんですけれども、うん、黒猫ちゃん本当に綺麗な顔してるよ。毛もツヤツヤしてますしね。うん、
キャワワですね。猫ちゃんがね安心してくれるとね、たくさん撫でさせてくれるっていうのはねいいですよね。今回は猫ハーレムみたいな感じではないんですけれども、こうやっていっぱい撫でさせてくれてね、すごく癒されておりますよ。あら、ミニチュアハウスの中にキジトラさんが来てくれましたね。うん、お腹もモフモフしていい感じですよ、この子も。この子は本当にずっと撫でさせてくれる子だな、本当にいい子。でもね、この子でも1年以上はいてる気がするんですよね。こんだけね穏やかな子なんですけれどもね、早く里親さん見つかってほしいですよ。皆様いかがだったでしょうかね。猫ちゃんとのんびり過ごすのって本当に幸せな時間が流れますよね。これからもね、保護猫ちゃんの可愛い動画、癒しの動画配信していきますので、チャンネル登録や高評価よろしくお願いいたします。はい、今日の動画は以上です。保護猫カフェウディエルさんでした。